カップ。この時間はイングランド対本日このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まず前半見ていきましょう。サイドを紹介です。左コールがいますよ。はい、彼の得点能力の高さは驚きですよね。次々とネットを揺らしてます。ミドルできる立ち上がりに見えますよね。スペースを使う、飛び出した。さあシュートレンズだ。シュート。単に両チームともスコアレスという展開。サイドへ。さあエンバペ飛び込んだ。ゴールフランス。冷静にヘッドでそれもフランス先制。1対0です。先制に成功したのでここからのプランをどうするかですよね。さらに畳みかけるのか、1回をついてリズムを作っていくのか、時間帯も見ながらの判断が必要ですよね。なるほど。さあヘッドだ。いや素晴らしいシュートでしたが決まりません。しかし今のはクロスも良かったですよね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。スペースに出す。もういいですね。アレクサンダー、頭だ。詰めてきた。決まった。またすぐ同点です。北澤さん、これ前半終了です。非常に動きのあるハーフとなりました。この辺りが後半の課題でしょうね。アーノルドインターセプトを狙う。組み立てながら攻め上がっていく。さあアンディ・コール、テオ・エルナンデス、スペースへ抜けた。ベンゼマ、フランス得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。いや迷いのないカウンターでしたよね。奪ってからの展開も早かったですし、ちょっと相手はついてこれなかった感じですかね。見事でした。ベンゼマ監督の采配、見事的中という感じでしょうか。投入直後のゴールです。いや監督見事な采配でしたよね。選手としても交代直後に決めることができたので、このボール奪いに行きます。スルーパスを出す。シュート。きたー、ついてたー。フランス。大きなゴールになるのか。スペースを使う。いやこれはカウンターのチャンスですね。クロースからベンゼマ、ベンゼマから右へ。さあ打てるか。シュート。北澤さん、いいシュートでしたね。今のを決められていたら3点差です。セプトを狙う。デクラン・ライス、ウィルシャーからラッシュフォード、ラッシュフォードからベリンガム。ここで笛です。3対1、フランス見事な試合運びで勝利を得ています。